じゃあそれでは今からスパイク編をやっていきたいと思います。浩平さんがトスを上げて僕がスパイク打つっていうので、セッター目線とスパイカー目線っていうところで僕たちは GoPro つけてます。で、P に正面からのスパイクの映像を撮ってもらってるので、まあ、どんなボールが来てるのかっていうところを皆さんにお届けできたらなっていうふうに思ってます。では始めていきます。はい、行きましょう。行きましょう。めっちゃいいコースいった。いいコース。はい、もっとこう、もっとこい、もっとこい。マジ気をつけてくださいマジで気をつけてください。こうやって持ってた方がいいかもしれないです。こうやっていきます。はい、うわよし、あの正面ぐらいの前に落とすね。
ちょっと待って、ちょっと待って、みんな見ましょう、今の今のは見ましょう。俺もうね、見えて、見てないけん、怖すぎて今の。素晴らしい。ちょっと待って、パーフェクトすぎやろ今。でも実際のリベルがさ、もそんな感じです。まあ、そうですね。もっと早いですね。ああおもろいわこれは。じゃあすみません、GoPro をつけての、迫力満点の映像を撮ってみたんですけど、いかがだったでしょうか。いやまあまあ迫力あったんじゃない。いや、多分僕が試合の時はもっと飛ぶんですけど、練習の時となんか試合の時違う。まあそう、なんか 100% で練習やってるんだけど、アドレナリン。まあでも試合の時はそんなもんじゃない。 120% だったじゃん。みんなそんなもんな感じするんですけど、まあでもこの中でめちゃくちゃ迫力あったんじゃないかなと思います。面白い。怖いよ。危ない危ないんで。人に打っちゃダメだよ。実際バレーボール選手でも西田のスパイクは危ないし怖いです。打ちやすいボールはやっぱりいい状態で回ってきたトスはやっぱスパイクは誰しもが打ちやすいと思うので、まあ、それはあると思いますね。まあでもそこまでなんかこれが嫌あれが嫌っていうのはあまり決めないようにしてるんで、それをやっちゃうとね、もう伸びがないことになっちゃうんで、そこから逃げちゃうことになっちゃうと思うんで、あまりそういうようなギャップはつけないように僕はしてますね。なんか小江さんもそういうところをうまくかわしてくってね。最初俺の、僕が入団した時の最初の面倒係が小江さんだったんで、つながら面倒係そうだった。ウィッキー変わっちゃったよ、こんな大人っぽくなって。あの時はもう小江さんと思った。小江さん、今なんてうぃっす。西田選手の成長というのは感じられるところは結構あると思うんですけど。全然変わりましたよ。全日本に選出されてから急に変わりましたね。プレーも見た目も。ちょっと海外の人に感化されちゃったですね。まあでもいいんじゃないですかね。そういう高いレベルの中でやって一気にこうグーンと伸びるっていうのはいいことだと思います。はい、わかりました。じゃあ今からですね、スパイクを得意にしていきたい人とかに何かちょっとメッセージをいただければと思います。スパイクはさっき西野も言ってたんですけど、そのいいトス悪いトスだから悪いトスだから打てないとかあんまり決めないで、まあ、どんなトスでもさばき方はあると思うので、まあいいトスだったらしっかり打つし、悪いトスだったら丁寧にこう返したりとか、そういう風にすることによって、まあ、いろんなこう引き出しが増えるという、で自分のスキルアップにつながると思うので、まあいいトス悪いトスはありますけど、そういうところを自分で決めつけないで、まあ、どんなトスもそれなりのプレーの仕方を選んでやると上達すると思います。僕はなんかやっぱ好奇心じゃないですけど、そういうのを持っていくのは面白いなと思いますし、コース、このコースに打ちたいっていう時にやっぱ最初に考えないといけないのは体の使い方だったりだとか、ステップの入り方だったりだとかっていう、そういうところをやっぱいろいろと細かく自分の中で理解していくっていうのがやっぱすごい面白いと思うので、まあ、それは僕はすごい大切に今もやってますし、まあ、これからもやってると思うんですけど、まあ、そのスパイクがまずレベルが上がらないっていう時には、そのスパイクを上げるために今何ができてて何ができないのかっていう分類化させるっていうのは一つの手だと思うので、まあ、そのやっぱ自分に合った、状態を今自分のように形にはめてるので、なんでそういった感じで皆さんもやっていったら何だと伸びていくと思う。それをやれっていうわけじゃないので、自分が合ったように自分のペースでやっていくのが絶対いいと思います。はい、今回スパイク編っていうところで、まあ、やっぱ誰しもが壁に当たると思うんですけど、まあ、そこでめげずに何かを一回息抜きしてもう一回それに取り組むっていうこともすごい大切だと思いますし、まあ、こうやって仲間がいれば楽し遊びながらやれるんで、そういったところで気づきだっていうのもすごいあると思うので、まあダメだって思い込まず前に進んで、なんか楽に考えて
バレーボールを楽しんでいただけたらなっていうふうに思います。どう？まさにその通りだ。第一に楽しむ、そう、第一やっぱ楽しむことを忘れちゃうと何にもスポーツは嫌いになっちゃうんで、あのそこだけは大切にしていただきたいなっていうふうに思います。で、この動画を見てくださった方、面白いなと思ってくださった方、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いします。また次回、バイバイ。バイバイ。